回しているのは戸浦夏子。不機嫌ですが声を聞くのか。そして大江さん、今リナの姿は、はい、ああ打った。さあこれが決別の一発となるのか。不機嫌ですが、いやー背後から首里ですか。闇も、なんということだ。こっちへ入ってきた。どういうことだ、どういう思惑だ。ゴッツアイが救出に入った。ゴッテス負けて気でも狂ったろお前ら。こんな弱いやつ助けてどうするつもり。ああゴッツアイももう終わりだな。さあ首里は黙って大江戸隊の背中を見ている。果たしてここにはどんな思惑があるのか。首里と戦うことをね。はい、そうですよね。いやしかし、これは正式加入ということでいいんでしょうか。そうなの。花選手、はい、これはごっつあいですか。そうですね、もう昨日の敵は今日の友。いやしかし、花選手的にはどうご覧になるんですか、この選択。実は引く手あまたではあったんですよね。いや、そうですよね、はい、でもやっぱり一番戦いたくない人隣に置いておいた方がいいんですよ。そこが鹿島咲のやり方なんですね。はい、なるほど。花選手の冷静な分析によって私もちょっと冷静さを取り戻したような気がしますけれども。いや、しかしここから何が生まれるのか。そうですね、でも何らか考えがあってね、首里総理も助けに出てきたんでしょうから。本当そうですよね、はい、第23代ハイスピード王者鹿島咲希、なんとゴッツアイに加入。さあ